続いて昭和11年の今日ですが、日本がロンドン軍縮会議から正式に脱退通告をしてますね。大正11年のワシントン軍縮会議では、海軍主力艦はイギリス、アメリカ、日本の間で553の比率が決められていたんですが、昭和4年のロンドン軍縮会議でも比率が決められたんです。これが軍部にとって大の不満。そしてこの日、脱退通告が行われたってわけなんです。脱退後帰国した日本側全権、長野海軍大将、こうして日本の脱退で世界は無条約時代に突入。やれ作れそれ作れ、軍艦製造。日本でも戦艦大和、武蔵なんていうでっかいのを作ろうと設計が始まってました。これは当時の連合艦隊第一戦隊、43,700トンの陸奥、長門あったんですね。日本にもこんな軍艦が。こちらは霧島、航空母艦もありました。その名も赤城。日の丸1万トン級巡洋艦、足柄、妙高、35ノットの快速、すばしっこい一等駆逐艦。これは2号潜水艦。いろいろありました。一発撃つといくらかかる。国民の税金だぞ。ほら、飛行機も飛んでます。国民の税金を無駄遣いすんな、なんて言ったらすぐ豚箱に放り込まれちまうという時代。まあこうして各国の間で際限のない軍艦作り競争が行われて、海軍の軍人さんも戦争に備えて文字通り月月火水木金金の猛訓練を続けていたんです。